お前ちょっと待ってな、その中で撮ってないからまだ。はい、いいですよ、これで巻きつけてください。はい、この状態でつけてください。そこはスプリングも入りながら巻いて。もうちょっとスプリング緩めてくれな。ちょっとスプリング緩めて。もうちょっと、もうちょっと。はいはいはい、スプリング巻いていいよ。はい、これで表流してもう一度つけてください。一応ここでいいですか？はい、太ももの流してもう一度つけて、全体的につけて。太ももでマシを深く一本ずつ取ってください。表はもうちょっとよろしいやな。はい、表寄せいいですよ。表、その話をちょっと緩めてください。はい、表もまあすぐつけて。はい、いいですよ。はい、いいですよ。